あああ発情しないで。いきなりこれ。あったあったあった。なんで今日みんなエロい格好してんの？エロい？まあまあまあ。マジ？じゃあ、バイタルで帰るよ。じゃあね。バイトがあるんでもう帰る。Thank you.